出発しないのか？さ、まだ寝てるわけじゃないだろうな。おやおや、ドッペルゲンガーか。あんたも先が長くないようだね。どうしたの？あら、うまく化けたものね。でも本物はこっち、偽物はあなたね。その程度の変装で完璧とは甘いわね。私は日々のたゆまぬ観察によって、体のことなら足の裏から頭のつむじまで、隅から隅まで知り尽くしているの。それこそ全てのほくろの位置までよね。まったく微笑ましい限りや。これはお嬢ちゃんに一本取られたの。今日は方角が悪いようや。肩たがえをせんかったのがまずったようやな。ほら、ここらでワイは退散するわ。末永くお幸せにと言いたいとこやけど、末永を幸せにされたらワイの商売やがたりやしな。また会う時もあるやろ。ちょっと、次はカレニア干渉か。とうとう海に来ちまって。綺麗な海ね。でも観光気分になるのは良くないわ。
自分たちの目的を忘れないようにね。私の好みとは違うようね。カレニア干渉についてでしたっけ。そうですか。なんかそんな気がしてきました。はい、そうです。本当に懐かしいですわ。私の名前はピコ。妖精の世界マザーウェルから勇者様、あなたを探しに来たの。そう、私が人間の姿をしていたのは勇者様を探すため。その方が出会いやすい姿だと思ったからなの。うん、ノエルってのは私を海で拾ってくれたお父さんがつけてくれたんだ。なんでも創世神話の聖死母ノエルって人に似ていたからなんだって。ところがそうもいかないのよね。私たちみたいな妖精族は
こっちの人間世界に渡ってくるときに記憶をなくしちゃうのよ。確か姉様の話だと時間流を飛び越えるときにアストラル体の一部の記録エレメンタルが時間圧に耐えられなくて押し流されちゃうんだって。私には意味がよくわかんないけどさ。だからどっちにしろ同じ記憶喪失なら人間の姿の方が出会える確率が高いってわけ。お分かり？そのためのメンタルキューブなの。そう、勇者様が持ってきてくれたあれね。あれはこのためにあるんだ。あれの中に記憶を封じればアストラル体の弱い妖精族でも時間流を渡る際に記憶を保護できるんだ。で、あとはキューブを開いて本人に記憶を戻せば OK って寸法。そう、それなのよ。私たちの世界に悪魔が現れて仲間たちをどんどんモンスターに変えてこっちの世界に送り込んでいるの。でもね、悪魔が現れるのは今回が初めてではないの。昔にも何回か現れてるのよ。つまり初めてじゃないってことは倒す手段も伝説として残っているわけ。うん、伝説によるとね、悪魔が出現すれば同時にそれを倒せる者が人間世界に現れるんだって。それはね、キューブにもう一つの働きがあるからなんだ。うん、全く単純な話。メンタルキューブはね、伝説の勇者が持つ勇者の証に反応するんだ。それでね、伝説の勇者が妖精族にキューブを渡すと開く仕掛けになってるの。さらにもう一つの利点があってね、キューブが開くまで私の存在を悪魔に悟られずに済むんだ。どうも私たち妖精族と精神の波長が合いやすいらしくてね。だから私たちをモンスターに強制変身させて操れるみたいなんだ。なんでこんなこと。ああ、ありがとな。おい、大丈夫か？血が出てるじゃないか。こそ怪我してるじゃないか。無理するなよ。仲間